姿。旅を終えてもなお新たに歩み出す思いとは。300年歌われ続けた俳句とともに彼方まで広がる宗谷の旅を奏でます。それでは踊っていただきましょう。岐阜大学よさこいサークル宗谷の皆さんです。どうぞ。さあ、水の都大垣へ。月日は白帯の価格にして行き交う年もまた旅人なり。7代目宗谷彼方。光させば緑は輝き、水の中遠くに見くさ仲間が増すその先へ。再会の歌にはそげそれそれパンダさんと一緒にさあ行こうか。皆を任そう。これでそうよ。ありがとうございました。